今日は誕生日が近いということで、ウェスティンホテル東京に泊まりに行こうと思います。行ってきます。東京テレポート駅。とのアプリであらかじめチェックインができるということでチェックインしてあるんですよね。そしたらで、しかもそのスマホをルームキーに使えるらしくって、それも設定をしたんですけど、そうするとお部屋の準備が整いましたというインフォメーションが今来ました。まあ、フロントに行くと、ね、鍵が受け取れるのかなと思います。こういう事前に通知来るの便利ですね。ちょっと雨が降りそうな雰囲気なので地下から行こうと思います。ティーもかわいい、かわいいな。エスカレーターもすごくない？キラキラしとる。こっちだね。あ、刺さんでも電気つくんだね。すごいね。なになに？お、あ、いいね。いいじゃない。お、お、お、おー、いいじゃない。あ、なんか違うとこ見とった。お、これは最高ですね。はい、ではちょっとルームツアーしてみようと思います。入って中はこんな感じですね。荷物を置くところすらかわいい。仕事がはかどりそうなデスクがあって、ソファーのゾーンがあって、開けると今はバカラのシャンデリアが見えます。振り返るとこんな感じ。42平米ですね。ちょっとこまごましたものを見てみましょう。じゃあちょっとコーヒーコーナーにクローズアップ。ネスプレッソマシーンで4つかな、だから2杯ずつコーヒーが飲めそうですね。で、グラスとかカップとかがあります。そしてカチャッと開けると冷蔵庫があって、まあ、ドリンクありますよと。そしてこちらを開けるとミニバーがあっておつまみがありますと。で、冷蔵庫の中とかミニバーの値段感ってこんな感じですね。エビスビールが450円、グースアイランド IPA が800円、そんなに高くないですかね。良心的ですかね。で、お水は無料ですと形でありますと。で、よいしょ、開けると金庫、開けると氷を入れるところがあります。よいしょ。コーヒ
キッチンコーナーはこんな感じですかね。さあお次はお風呂洗面トイレに行ってみましょうか。お風呂洗面トイレはよいしょ、扉を閉めるとバスローブがあって浴室、あもう香りがねホテルっぽい、そのウェスティンのホワイトティーっていうんですかね、なんかそういう香りがしますね。でお手洗いがこれちょっと伝わるかな、こんな感じで開いてるんですね、開きっぱですね。この石のやつはかっこいいけどさでくり転げないかがちょっと心配で、レインシャワーとハンドシャワーがついていて、振り返ると浴室という感じですね。でボディローション、ボディウォッシュ、コンディショナー、シャンプーと石鹸ですね。でおお、開けるとこんな感じ、スポンジとか綿棒とか爪やすり入ってます。で引き出し開けると歯ブラシ、あなんかね、あ普通のあれか、シェーリングかと、シャワーキャップが入ってます。そんな感じです。うん、いい香りがします。あとはまあクローゼットちょっと見ておきましょう。クローゼットは開けると電気がつきます。バスローブがここにある。だからここのクローゼットとお手洗いお風呂のところのバスローブで1個ずつ2枚あるっていうことですね。アイロン台とアイロンとスポンジじゃないわスリッパと、あとまあブラシとか靴履くヘラか靴べらとかがあります。ハンガーはめっちゃ潤沢ですね。このふわふわのやつが2つと、この木のパンチがないやつが1,2,3,4,5,6,7、あ6か。でスカートバサミ、ズボンバサミがついたやつが4つっていう感じですね。あこれいいですね。この、まあ、今回は1泊なんで使わないですけど、プラスチックのがあれば洗濯したものが干しやすいかなと思います。そんな感じです。そうそう、テレビ台の下の引き出しも開けてみましょうか。マスクをね取ったらすごいいい匂いがします。本来こういうお部屋なんですね。浴衣なのかな、これね、ちょっと気になりますよね。私こういうこれがパジャマなのか浴衣なのか自分がすごい気になるタイプなので、広げてみます。よいしょ、パジャマですね。長いこうボタンがついてて、長いこうワンピース状のパジャマがあります。なので湯上がりはバスローブ、寝るときはこっちっていう使い分けちゃんとできますね。が2つ、あとの引き出しはどうかな、あとは入ってないかな。あ、こうセキュリティボックスが2個あるんですね。ここにもあったし、さっきのあのミニキッチンの隣にもありましたよね。2つ2箇所あるみたいですという状態ですね。モバイルキーについてはフロントデスクにお立ち寄りくださいになってますね。これやっぱちょっと一旦フロントに降りないと有効にできないのかもしれませんね。コーヒーとちょっとしたお菓子が食べられます。夫はオレンジジュースみたいです。サンドイッチもいただきます。バータイムということでオードブルをいただきました。開けます。おー、
すごい。おーすごい。めっちゃ素敵。スパークリングワインを頼みました。スパークリングワインを一口飲みます。そしてマスクをします。呼気で酔います。このミニチュア好きにはたまらん感じ。ミニチュア好きにはたまらん。カードキー代わりに使ってみましょう。タップしてかざして19回。スマホで6回。おおすごい。わあ嬉しいです。今ラウンジから帰ってきたら、お誕生日おめでとうございますということで、これリンゴとユズはジュースかな。これは何だろう。ちょっと開けてみます。開きました。チョコレートでした。嬉しい、ありがとうございます。部屋の電気を消してみました。バカラのシャンデリアが、お、消えた。よく見えるでしょうか。あー、なんか天井のところにライトアップされた水玉が動いてるので、なんかやってますね。わあめっちゃ綺麗。真横からだとこんな感じ。なんか反射で映ってる建物も可愛い。ベストスポットはここだったのかもしれません。映り込みが少ないですね。綺麗。これシャンデリアの下にバカラの B があったんですね。ちょっと上から見ると分かりました。ここからだとバカラの B が綺麗に映ります。基礎化粧品のアメニティについてはお願いするといただけるみたいですね。先ほどマリオットアプリのチャットで私はお願いしてみました。でワンセットでいいですかっていう質問があったので、お願いすれば2セット もらったりすることもできるかもしれません。私はちょっと家から手持ちのものも持ってきたので、ワンセットだけお願いしてみました。クレンジングと洗顔と化粧水とクリームですね。まあね、確かにワンセットだとね、明日の朝分がないので、人によっては2セット欲しいこともあるんじゃないかなと思います。で結構このブランドが他のをもらってる方のブログとか読んだ記憶もあるので、まあこう決まったブランドじゃないのかもしれませんね。ちなみにお願いしたらお水も追加でいただけました。多分無料だと思うんですよね。マリオットのアプリのチャットでお願いしました。まあ普通にフロントに電話してもいただけるんじゃないかなと思います。いただくアメニティじゃきっと保湿が足りないだろうと思ってワセリン持ってきましたが、なかなかどうして、これなかなか
こっくりこってりしてて高保湿されてる感じがします。いいな。ところで部屋に置かれている空気清浄機にはちゃんと加湿の機能があります。現在 59%。 この季節気になりますよね。そうそう、これこれ、ラベンダーバームというラベンダーのエッセンシャルオイルとなんか混ぜてあるやつなんでしょうね。こめかみとか手首につけて眠るとリラックス効果で心地よい眠りをサポートするとのことです。なんかウェスティンのベッドはヘブンリーベッドといって、なんか睡眠結構こだわってるみたいなので、ちょっとこれもつけてヘブンリーベッドで眠ろうと思います。第一陣はこんな感じです。おにぎり、焼き魚、なんか担々麺が有名らしいんですよね。とりあえず分けて食べようと話をしています。マリトッツォください。ありがとうございます。さあ第2弾はスイーツ大作戦、作りたてのマリトッツォにフルーツ、こっちのフルーツはおかわり。いいっすね。もうお腹がいっぱいで終わりだと思ってたんですが、焼きたてを持って回ってくださってたので、ついお願いしてしまいました。いい香りがします。朝食を食べて外に出てきました。馬車がありますね。かっこいいっすね。この先を、建物のとすぐそばを右に曲がるとお庭があると聞いているので、ちょっと腹ごなしに散歩しようかなと思っています。ここかな。あ、そうですね、ウェスティンガーデン行ってみましょう。晴れてたらここに座ってぼーっとするのも気持ちよさそうですね。朝ごはん食べて帰ってきましたが、とりあえずもう一回寝ますよね。このラベンダーのオイルめっちゃいい匂いします。ラベンダーだけじゃなくて、なんかなんでしょうね、なんかスーッとした香りがするんですよね。SPG カードのおかげでチェックアウトは14時なので、ちょっと休憩。参考までにルームサービスどんな感じかというと、焼きそば2700円とか、サンドイッチがまあ2000円台でいくつかあるみたいな感じですね。まあ他にもあります、こういう価格帯ですね。チェックアウトの前にもう一度ラウンジ、最後に美しいエレベーターホールを映しておきます。なんかアプリのここにチェックアウトのメニューがあるんですけど、まあちょっとフロントに行こうと思います。ありがとうございます。さっくりさっくり
昨日地下から来ちゃったので、ちょっと周辺映しておきましょう。周辺環境はこんな感じ。あそこがジョエル・ロブション。そしてここがウェスティンホテル東京です。 SPG カードのおかげで14時までのんびりゆったりできました。いい時間でした。ありがとうございました。こんにちは、ファイナンシャルプランナーの風呂内彩です。私は2020年の2月ですね、だからもう本当に2年近く前に清水の舞台から飛び降りたつもりで SPG カード、アメックスカードを作りました。このカードなんで清水の舞台からかというと、年会費が 34,100 円かかる、なかなかお高いカードなんです。とはいえ世界一周旅行に行く予定があったので、たくさんホテルに泊まったり飛行機に乗ったりする場合には有利に使えるカードということで、以前から知ってたけど世界一周旅行に行くんならと思って、こう思い切って買ったわけなんですけれども、約2年間全く稼働せぬままここまで来てしまいました。ただですね、このカード2年目の更新をすると1回無料宿泊のサーティフィケートと呼ばれるものが付与されます。なので、私は今回初めて使うので2年分の年会費68,200円支払って1回の無料サーティフィケートを受け取ったという状態なんですけれども、来年以降も続ける場合には1年間の年会費34,100円ですかねを支払うと1回無料で宿泊ができると。でその無料宿泊は5万ポイント分の宿泊ができるわけなんですけれども、今日は恵比寿のウェスティンホテル東京ですねに宿泊することにしました。で今回は当日チェックインした時に12,400円ぐらいかな、約12,400円くらいを支払うとクラブラウンジを利用できる、少しいいお部屋を、抑えることができるということで、今日の値段を見てみると52,400円ぐらいですかね。で現金で払う場合には宿泊できるお部屋になります。差分の12,400円を支払ったので、5万ポイントを4万円相当ぐらいで使えたというような形になります。さてこの私のこのカードなんですけれども、世界一周旅行に行くつもりがあったので、この先ほどのクレジットカードをですね150万円ぐらい1回決済してるんですね。でそうするとマリオットボンボイのポイントをもらってしまいましたと。でだけどキャンセルしたんですね最終的に。ということは、150万円払うと言って先にポイントをもらっちゃったのに、150万円払ってないっていう状態になってるので、今後このカードを150万円以上決済しないとマリオットボンボイのポイントがいただけないという状態になってしまいました。でそのマリオットボンボイのポイントは使うと2年間有効期限が延長されるんですけど、使わないと延長されないということで、私みたいなケースだとどうなっちゃうんだろうというのを心配に思ってたんですけれども、カードとポイントプログラムが別であるよっていうことを理解すると、そんなに問題がないのかなと。例えば今日のように無料のサーティフィケートを使うという宿泊をするということでポイントが付与されますので、これで1回使用実績ができましたので、ここから2年間はポイントの有効期限が伸びるという状態になります。あるいは、途中でこうマイルに変える、ポイントをマイルに変えるというようなことをしても OK ですし、ポイントを現金で買うということもできます。なので、そのクレジットカードを使うということでのポイント付与っていうのは、私の場合だと今後150万円以上決済しないとポイントがつきませんが、無料サーティフィケートを使って宿泊をする、そうすると宿泊をしてありがとうということにポイントが付与されますので、そこで2年が更新されますし、ちょっと状況によっては泊まるっていうことができない場合にはポイントを買ったりとかマイルに交換したりっていうことでまた2年間の延長できますので、もし同じような状態になっている方はポイント自身を稼働させればいい、買うという方法もありますからね、ポイントを稼働させて2年延長させるというような形でポイントの延命ができるのではないかと思います。以上、FP 小話でした。この QR コードを読み込んでシャンデリアを見ると AR の体験ができました。